また嫌な動画を考えた。最悪。シャイクぜ。あたいちゃん選手権で勝てず勝ち選手権。何を言ってんのあんたは。いや、ついに選手権もここまで来たかと。今までね、数々の選手権してきましたけど、結局誰が一番選手権で強いのかという選手権をしたいわけですよ。ってことで今回はですね、こちらに数々の選手権、しょうもない選手権を書きました。思った10倍しょうもないから、本当にしょうもないから。この選手権を引いて、その選手権やって、1位のやつだけが抜けます。で、だんだん抜けてって、最後の1人になったやつは、もう名を名乗る価値がないということで、1ヶ月間解明でございます。長いな。重いんだよなこれ。つまり1位でさっさと抜けちゃえばいいと。絶対抜けよう。じゃあ芝居目つぶって、はい、適当に引いて、適当に引いてお願いします。はい、この1枚。はい、最初の選手権こちら。はい、おお、息止め。息止めです。息止め、息止め選手権。いきますよ。せー無理。ああ、年いってるじゃん。ということで、息止め選手権年。いやー、地味。第2回戦引いてください。じゃあ2回目はこちらです。目閉じて片足上げる。しょうもねえ。いや本当にドキドキするよ。これ得意とかはない。一番ドキドキしてる選手権で。いきます。よーい、ドン。アーム、アーム、アーム、スタート。あ、上上げちゃった。あ、待って、息が臭い。あれ、ちょっと待って。はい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 、ストップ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 。はい、一旦止めます。何ですか。審議です。姉妹が右足こうついてて、左足がこうなってました。え、これダメなの。じゃあこれは、りょうさんが優勝でした。よし、最悪だよ、ほんとに。いきます。じゃじゃん、シュークリーム早食い。もうダメだ、先輩いいですわ。はい、持ってきたよ。シュークリーム早食い、よーい、ドン。おい、虫眼鏡さん、虫眼鏡さん、女すぎる。何してんの、虫さん。こっち面に、すごい、地面に落ちた。地面に落としたグリーンまで、すごい。しかし、勝ったぞー。よっしゃ。シュークリーム早くしとけ。見事勝利です。ありがとうございます。普通に不機嫌。さあ、というわけでね、負け二人でございます。ちょっと一個提案いいですか。なんなんですか。勝者復活戦。敗者じゃなくて勝者復活なの。ちょっと一人こっちの奈落に来ないっていう大会ですね。え、3人で渡りなきゃやるってこと。うん、勝者奈落戦。そう。ちなみにこちら側のメリットというか、本当だよ、動画に長く映れます。うん、楽しい。やれー。えー、せーの、ドン。連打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 。スマホの連打ゲーム勝負ですね。ただ10秒間連打した回数の勝負。うわー、昔俺そのフジテレビのなんかあのフジテレビ入れたかったなかった。いきます。お、早そう。早そう。終わった。うわー、ちょうど100。おお、小さい。うわ、来た。うわー、90回だ。おー、よし。俺もいいよ。あ、やばいやばい、指輪が過ぎるよ。あー、82回。よう、奈落。マジか。ということで、こちらの3人が奈落組でございます。さあ、決勝戦に進む勝負、じゃんけんです。うわー、マジかよ。見よう、これじゃんけんも庭ですから。じゃんけんに庭とかないから。得意種目来ましたね。いやー、これめっちゃ緊張する。いきます。最初はグー、じゃんけんポン。おお、いきます。はい、あい、こで、しょ。うわー、さあ、決勝進出。しまう、決勝進出。いや、全然まだ喜べない。そう、まだここは油断しちゃダメなんです。ここで亮が勝っては面白くはない。チビでもじゃんけんなら勝てる。決まりますよ。いきます。最初はグー、じゃんけんポン。よー、あー、よし、オッケー。結局これだよ。オッケー。よかった。というわけで、決勝進出はこちらのお二人。変わらず
色薄っていうことで、こちらの2人がね、決勝で戦うんですけど、皆さん名前だけでなぜこんな盛り上がったかね、ちょっと分かんないかもしれないですけど、実は決勝戦最初から決まってました。決勝戦はハーフマラソンです。イエーイ。20キロを速く走ったやつの勝ち。なんでそれ。もう一回見返してもらえるとみんなの真剣な顔伝わるよ。そうそうそう、そういう意味か。本当にこれが嫌だった。名前マジでどうでもいいっす。名前なんでもいいっす。マジでどうでもいいっす。名前選手権勝ったやつが勝つ選手権、最終選手権いきましょう。おりゃこんなところに来ちゃいましたよ。なんと我らが母校城西高校、君の名を知ったここ。ここまで来て頑張って勝つより名前変わった方が美味しいんじゃないかって思ってじゃあそれじゃあ早速位置についていただいて、5レーンが 333m なんで3周で1キロ、つまり60周ですね。位置についてよーい。はーい、よし、始まった。おい、マジでうまいな、カウント。もう20分の1終わるよ。おお、大喜利のお題とかくれや。ヒカキンさんの登録者が1日で100万人増えました。ありがとうございました。一日100個タニシを潰したよ。バカ、やめろやめろ、画面外で。よーよー、おーい。じゃあこれ10キロ走るんだよ。やばい、半分はやばい、半分はやばい。今日が取れたから。もう歩けます、もう走れません。8時から練習始めるんだよ、この高校の陸上部。すごいよ、8時からメニューとか。今7時9分ちょっと待って、本当に一回心を割れさせてくれ。お願い、なー、殺してくれ。結構俺ガチの殺してくれ。はい、受験今日。ちょっと待って、やばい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 、さすがに撤退しますわ、もう練習始まるからって言ったら、いいよ、最後までやれよ、お前ら。もうね、やるしかないじゃん。最後までやるよって、もうなんか全体最後の挨拶の時で俺らの話してくれてるんだって。もうこいつら真面目にやってるからやらせてやれって。いやもう本当にこの部でよかったよ。本当にありがたいんだよ。この部でやってきてよかった。いけるぞ、やりきろう。もうこれはバトルじゃない、強力だ。めちゃめちゃすごい先生がお前に走っていいぞって、お前があまりにも真剣に頑張ってるから泣いてる場合じゃないんだ。ちゃんと泣くんじゃない。ちゃんと泣く。まだ泣く場面じゃないぞ。もうちょっと一緒に走ろう。行こう、行くぞ。よし、よーい、どうも。はい、しばらくあと3キロ。あ、3キロ。ラスト1周。ラスト1周です。60周目だ。よし、あと100メートルだ。いけるぞ。まさか、あと2キロやらせてくれや。行くっていうのか。お前、どうしてそこまで。お前ってやつはよ。ちょっと待っててくれよ。見届けさせてもらう。ファイト。20キロを3時間35分かけて走りに来ました。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ。
もう見てるこっちも一言じゃなかったですよ。本当に感動したね。普通にくじけそうな時みんな支えてくれました。そうですね、水を買ってくれたり、死なしてくれたり、こういう努力と絆が東海オンエアを作ってるってことですね。芝居も走ってて言ってたもん、徹夜と亮が仲いいわけだってこんなことしてたら仲良くなるわって俺一緒に3年間したらね。いやでもこれで2人もそういう仲ですから、むしろここ全員そういう仲ですから。あー素晴らしい。これはスマイスマイスマイってスマイってなんだまあ最初はちょっとくだらないね、選手権なんたらどうのこうのみたいなクソみたいな動画でしたけど、ここに来て感動を生むことができて本当に感謝します。2人ともありがとう。ありがとうございます。まあね、本当感動で終わりたいんですけど、一応ね見てるみんなも、まあ、締めとして一応あの名前の方だけね考えておかなきゃいけないので、いやもちろんねその一緒にやってきた2人だから、もうほぼ変わらないぐらいの今後もやっていけるような名前でいけると思うんで、本当に苦難を乗り越えて、頑張ったからもう一応やる戦友だと思ってるありがとう。あだ名負け犬最低なグループやめる